こんにちは、タクヤと言います。僕は5年前、アメリカに5ヶ月間語学留学をしていました。今は日本にいます。Hi everyone, how's it going? So let me introduce myself at first. I was born and raised in Japan, and I learned English from Japanese schools. When I was in the college, I studied abroad in Missouri for 5 months as an exchange student. And that experience not just helped me to incredibly improve my English skills, but also inspired me while learning the culture and understanding their different communication style. So in this video, let me tell the tips I learned from my experience that will be helpful for your English studying and for your future life of studying abroad. 僕は日本生まれ、日本育ちで、中高の英語の義務教育を受けて英語を勉強しました。大学の時に交換留学生としてアメリカのミズーリ州に語学留学を5ヶ月間していました。それが5年前になります。帰国後は大学を卒業しまして、国際貿易会社に営業総合職として2年間働きました。その後、英語を教えることに情熱を持つ自分に気づきまして、英会話学校に英語講師として転職をして、今レッスンで子供から大人まで英語を教え、現在勤めて2年ほどになります。実は来月からカナダのトロントにさらに引っ越します。学生ビザと就労ビザ両方を持って5年ほど現地で暮らす予定です。自己紹介はこんなところにしておきまして、今回は僕自身が5年前の5ヶ月の留学経験から感じた英語学習に役立つ2つの意識紹介したいと思います。1つ目、発音の意識。留学していてネイティブに囲まれて気づいた点は、彼らは明らかに子音に置く息の量が圧倒的に僕らの想像以上に多いです。子音を破裂させるぐらいな瞬発的に息をガッと吐く感じですね。気づく前の、僕は例えば I talked with this breath volume and now it sounds a bit unclear で、気づいて意識を変えてからはI talked with this breath volume and now it sounds really clear。 中学の時、子音の破裂音の練習で顔の前にこうティッシュを置いて発音を練習するみたいなことを僕すごいやらされた記憶があるんですけど、それに近いイメージですね。それを会話でいつもやるっていうイメージです。日本でちょっとアカペラをやっていたこともあって、アメリカの現地ではネイティブの方々30人くらいと一緒に歌を歌う機会があったんですが、大勢のアメリカ人の歌声にこう囲まれていて、自分の発音と彼らの発音を録音するようになりました。それを比較して初めて気づけたことがこの意識です。僕の場合はこの意識を変えただけでも十分に違いが出始めました。子音に置く息の量をぐっと増やすです。2つ目は英会話中の意識です。相手の話の途中でも投げかけられる質問はとにかく何でも聞くっていうような攻めの姿勢でした。5ヶ月間でも一気にこう英語力がぐんと伸ばせたというふうに感じています。どんな状況でももう英会話なら質問を何でもいいからしようっていうふうに心に決めてました。これはその僕が受けてたクラスとかでもよくある光景で、教授も質問をしてくれる生徒が自分の教えに興味を持ってくれてるっていうことがすごい嬉しいみたいで、僕はその積極性っていうのが成績にとっても大きく影響しました。友達との日常会話でも相手の話に途中でかぶせて質問したりとかリアクションをよく取るっていうことが日本にいた時よりももうだいぶよくあるように感じたのは、僕の中では初めはカルチャーショックでした。これのメリットは、より多く質問しなきゃっていうノルマを日常的に自分に与えることで、そのためにしっかり聞き取らなきゃとかしっかり質問しなきゃとかっていう追い込みができたことだと思います。そうすると必然的にリスニングも自然と脳が頑張りますし、全て聞き取れなかったとしても文脈から内容を読み取ろうっていう意識が回るので、自然と力がつきます。内容理解のために語彙がわからないときはすぐにこの単語何とか聞こうとする習慣もつきました。やっぱり自然と今まで日本にいるときは話し方とかどうかなって気にしていたんですけど、このノルマを自分に課してからは恥ずかしさに構ってられないなって質問をしないといけないからっていう風に思えるようになりました。
どんな話でもがっついて質問を何でもいいから投げかける姿勢のおかげで、リスニング、スピーキング、文脈を読む力、相槌のリアクションのパターン、聞いてすぐにわからないことをその場で聞ける積極性とか、勇気っていうのが身につきました。ただいきなりネイティブのグループの中でそれをやるのは結構しんどいかもしれないので、早すぎない自分がある程度ついていけるテンポの会話で、先ほどの質問の攻めの姿勢っていうのを心がけてました。僕の場合は初めはお攻めに話してくれるフィリピン人の友達とか、あとは聞き取りやすかったデンマーク人の友達とか、他には中国人、韓国人とか、英語を第二言語にしているような方とも会話をよくしていました。慣れてきたらちょっとレベルを上げていくとかっていう風にしてきました。英語を全力で聞いて全力で話す時間を5ヶ月でも多く持てたのがメリットだと思います。フレンドリーな質問攻めの姿勢、よかったら試してみてください。ここまでをまとめますと、1つ目は発音の意識、ティッシュを貫通するほどの子音で話す。2つ目は、英会話中の意識、質問を必死で考えて作り出しても聞く、フレンドリーな攻めの姿勢ですね。以上の2点が僕らが思っている以上に大切な点で、僕が短期のこの5ヶ月留学でも英語力を重点的に伸ばせた要因のうちの主な2つです。短い留学期間でも意識次第で誰でもぐんと英語も伸びると思います。僕が英語の勉強を本気でしようと思ったきっかけは、留学にかかる費用を日数で割って1日に自分がどれほどお金を落として生活しているかっていうのを計算した時ですね。僕の場合はだいたい4ヶ月で120万ぐらいかかったので、1日何もしてなくても1万円が財布から確実に毎日なくなってるっていうことを感じて、もう1日でも全力でやりたいことをやろうっていう危機感を感じられるようになりました。もう一つだけ、友達をたくさん作る前に言語以外に武器になるような何かがあると強いです。僕の場合は歌うことだったので、歌のステージに20回ぐらい出演したりとか、1000人ぐらいの前で教会で英語の歌を一人で歌わせてもらったりとかっていう機会がありました。これからの僕自身なんですが、さらに歌手としての歌の上達を生かして、トロントでも英語と音楽を組み合わせたオリジナルの発音矯正講座他を提供していけたらなと、その準備をしていく予定です。留学の経験を少しでもその先の仕事につなげられると、留学が人生全体に長期的に生かされる経験になると思います。それでは今回の動画では留学中に効果的2つのポイントを紹介しました。1、想像以上に息の量を子音に乗せて話す。2、フレンドリーな質問攻めの姿勢です。皆さんの留学が大成功となると祈っています。拓也でした。ありがとうございました。